手じゃねえ。全く。今日は短めですけど。明日動画お休みするかもしれないっす。では今日は花粉、今日なんかすごい鼻むじゃむじすんね。ではバイバイ。ね、お祝いです。くしゃみ出ちゃった。色気ないくしゃみの仕方だわ。ミク配信する？後で。あ、くしゃみ出る。お誕生日だよ。ミク4ヶ月おめでとう。嘘、違った？うん、そう信頼関係だと思うよ、本当に。寝起きね、あおちゃんね。なんて言うんだろう、昼間言ってたんだけど、旦那からしたら、男からしたら女ってなんかもう彼女としては見れないらしいんだ。もう母親に変わるって言ってた。はい。広島も行くと思う。広島は私普通に行きたいのよ。肌荒れがすごいですね。はい、今日は 3C のパレットを挑戦します。これ色が多い。最近カラオケ行ってないですね。カラオケ行きたい。くしゃみ出る。もうやだ。今日は全国的にいい天気なのかしら。